お前ら遅れるんじゃねえぞ。気をつけてゾロ。ああ、お互いにな。あたしの番ね。サンダーボルト連発。来るぞ。私以外を狙ってよね。俺の仲間に手出すな。ゴムゴムのガトリング。いつでもいいぞ。トレインタフルール。そっちけ。鬼。俺はまだまだ強くなれる。俺の体はさらなる強化を。いい調子だ。よし。扉の鍵があるとしたら、あの中ね。みんな、行きましょう。その鍵があれば、あの扉も開くはずよ。妙な連中がわらわら現れやがったぞ。バロックワークスのエージェントたちだわ。私たちがここへ来たことにクロコダイルが気づいたみたいね。どうするの？全員ぶっ飛ばす。よし。
さて。どんだけ敵がいるんだよ。待ってろ、クロコダイル。こんなところに何しに来やがった、麦わらのルフィ。お前をぶっ飛ばしに来た。てめえのような口先だけのルーキーなんざ、いこのグランドラインにゃよ。何をしに来た、麦わらのルフィ。お前から国を取り返しに来た。国？おかしなことを言うやつだ。もう奪ってるじゃねえか。ここが本当にあいつの国なら、ビビはもっと笑ってられる。それが戦う理由か？他人のために死ぬのか？ビビは人に死ぬなって言うくせに、自分は一番に命を捨てほっといたら死ぬ。わからねえやつだ。だからその厄介者を見捨てしまえ。死なせたくねえから。あいつが諦めねえ限り俺たち。たとえてめえらが死んでもか。死んだ時はそれはそれだ。俺がゴムゴムのブレッド。お前、俺にセザートラスパーだ。やるな、刀がうずく。三刀流奥義、三千世界。うぬぼれるなよ、小者が。悪い、助かった。なんで私なのよ。私の番のようね。トレインタフルール。デザートラスパーだ。もう気は抜かねえ。いってえ。ゴムゴムのガトリング。ほら、どけ。この程度じゃ一刀流、いよい、シッソンソン。ふざける。
これでビビもアラバスタも救われるわね。はあ、クロコダイルを倒したことでな。まさか二度も叩く。あんた、調子目指すわ。私の成長は止まらないわ。俺がくだ。悪くないわね。仲間のために強くなるのも。少し強くなったぞ。力が戻ってきたみてえだ。おい見ろ、クロコダイルのやつ。おお、なんだ。どういうこと。あんな状態見たことないよね。何が起ころうと変わらねえ。俺はワニのやつをぶっ飛ばしてビビの国を取り返す。どういうことだ。気をつけろルフィ、様子がおかしいぞ。ゴムゴムのブレッド。ふざけるな。もっと強くなるぞ。しよう。俺が。私の成長は止まらないわ。どこの馬の骨とも知れねえ小僧がこの俺を誰だと思ってやる。やろう、サーブルスペシャード。あの時言ったよな、お前を超えていくって。戦いの続く宮殿広場で声を限りに叫ぶビビ。しかし興奮した戦士たちにはその声が届かない。その時轟音とともに広場に何かが落ちてくる。それはルフィに敗れたクロコダイルだった。突然の出来事に戦乱が止まる。同時に降り始めた雨に戦場の殺気が薄まっていく。戦いをやめてください。ついにビビの叫びが彼らに届く。人々を救おうと必死に抗う王女の声が。今降っている雨は昔のようにまた降ります。悪夢は全て終わりましたから。武器を捨てる両軍の兵士、麦わらの一味に救出された国王コブラも姿を現し、民衆に終戦を宣言する。こうしてアラバスタの内戦は終結した。王女と共に命を懸けた海賊たちの戦いは誰も知らない。仲間の人たちは町に出て行かれましたよ。探しに行かれますか。今夜は宴となります。Thank you.
ルフィ、迎えに来てくれたのね。私は大丈夫よ。宮殿に戻って。あら、そろそろ宮殿に戻るか。ロビンが来れないのが残念だな。そうだな、チョッパー。ロビンちゃんには今度俺がとっておきのアラバスタ料理を振る舞うぜ。俺もサンジのアラバスタ料理食いて。ああ、全員ちゃんと食わせてやるよ。明日、菜の花の港で12時まで待つと。ビビ、今度は一緒に来てくれるのかな。本当か？一緒に来るのか、ビビ。そうね、来てほしいけど。残念だけど、答えは変わらないと思うわ。あの時と同じ答えだとしても、しっかり受け止めねえとな。行くか、ルフィ。よし、行こう。今回、メリー号は菜の花にあるはずよ。さて。よし、菜の花に向かおう。しまった。どうした、ルフィ。弁当忘れた。後で作ってやる。まずは菜の花に急ぐぞ。ルフィさん、みんな本当にありがとう。自分が海賊になるなんて、そんな人生の選択なんて。この機を逃したら王女であることをつまらないと思ったことはないし、私が行くなら。ねえカル、あなたはどうしたい？そんなに似ちまうのか、そのマネマネの実ってので変身されちまうと。とにかくしっかり締めとけ。今回の相手は謎が多すぎる。なるほど。あんな奴が敵の中にいるとなると、迂闊に単独行動を取れねえからな。よし、とにかくこれから何が起こっても。左腕のこれが仲間の印だ。じゃあ上陸するぞ。熱し合え。あとアラバスター、ついでかよ。大変だ、軍艦が向かってくるぞ。なんでだよ、前とは違う場所だろ。結局こうなっちまうのか。行くぞルフィ、12時を回った。みんなあ、見ろ、来たぞビビだ。お別れを言いに来たの。私一緒にはいけません。今まで本当にありがとう。冒険はまだしたいけど、私はやっぱりこの国を愛してるから。だから行けません。そっか。私はここに残るけど。